こんにちは、速稼塾の久保です。今回の仮想通貨暗号資産情報はですね、トロンのことをお送りしますね。まあ今日この瞬間ね、この4月の段階で買うんだったらこのトロンしかないだろうと私は思ってるんで、まあ買った方がいいんじゃないかなというところと、あとキャンペーンやってますんでね、今だったら1円も使わずにトロンが3000円分もらえるらしいんですよ。でそれでまあやってみたら傷もないでしょってことなんですよ。勝手に100万200万入れないでくださいねそれは責任持てませんので、あくまで投資は自己責任で、いやビジネスは自己責任、人生も自己責任でございます。世の中には当たり前のように嘘とかごまかしとか詐欺があります。それを自分の判断で避けて通らなければならないんですよね。もしくは詐欺にかかっても、その詐欺にかかったことすら経費だと思ってやっていかなければ永遠に稼ぐ道にはたどり着かないです。だいたい稼ぎ切った人って途中で何発も何発も騙されたりとかね、事業が失敗したりとか、ほんとすってんてんになったりするわけですよ。だからそれをこそかすり傷だと言えないと、なかなかやっていけないのがこの社会、世の中じゃないですかね。資本主義経済の世の中じゃないですかね。私はもう覚悟しております。覚悟できてない人は見るだけにしといてください。ということで今回はトロンの情報をちょっとねお届けしようかと思います。こういうふうに書かれてますね。画面切り替えますよ。トロンはブロックチェーン技術を利用し、ユーザーが自由にゲームや動画、音楽などのデジタルコンテンツを配信、保存、所有ができる場を提供することを目的としたブロックチェーンプラットフォームですと書いてます。ね。この概念は確かにビットコインとかイーサリアムとかね、私の大好きな ADA とか XRP にはないですよね。XRP って例えば国際送金を楽にするためのものじゃないですか。イーサリアムってのは分散型金融をはじめ、いろんな暗号通貨のテクノロジーを使うためにその基盤となるものじゃないですか。ビットコインっていうのは、まあ、お金払ったりお金受け取ったりみたいなことが主だと思うんですけども、デジタルコンテンツに必要な、そういうふうなブロックチェーンっていうのは確かに私トロンが初めてじゃないかなと思うんですよ。明確に目的を分かれてますんで、同じような目的を持ったあの暗号通貨もあると思いますけども、今のところ知りません。ですんで、あ、なるほど、トロンっていうのはこういうのに使われるんだっていうふうに今のところは理解しておきます。でもうちょっと細かく見てみますね。2つに分かれています。1つ、ビットコインはブロックチェーン技術によって分散管理による非中央政権型の取引システムを構築している。確かにトロンではブロックチェーン技術の特性をデジタルコンテンツを配信する場に活用しているということです。なんだか分かったような分かってないような、そんな感じで書かれてますけども、まあ今のところはね、デジタルコンテンツに特化した暗号通貨なんだなってことで理解しておけばいいのかなと思います。まあ、ですんでね、トロンってどういう目的があって作られてるの、これからどういう目的のために使われるのっていうふうに聞かれた場合は、デジタルコンテンツの配信とか保存とかね、そういったものに構築されるのに使うんだよっていうふうに答えておけばいいのかなと、を知ってるやんと思われるってところなんですよね。多分トロンを所有の方でもあまりご存じないんじゃないですかね、こういうところまで。まあこういった形でトロンっていうのはどういうふうなね、目的があって、どういうふうなリスクがあって、どういうふうな方に所有が適しているのかってことをこれから分析しながら少しずつお送りしたいと思いますので、これからもお付き合いください。ちなみにですね、現在トロンを買うといろんなところでね、口座開設するとなんか3000円分トロンあげますよみたいなのがありますから、まあ4月末までに買っておけばいいんじゃないかなと思います。その後ね、ビットポイントですか、ビットポイントの方に口座開設をすると3000ポイントもらえるみたいなんで、なんかそれでやりましょう。3000円分のトロンですか、それで投資やればいいんじゃないですかね。だからよく投資でね、借金作りましたとか言いますけど、それは投資が借金を作ったんじゃなくて、借金を作ってきて投資で負けたっていうふうなことに分解できると思うんですよ。だからそもそも借金をせずに投資をやればいいわけなんですよね。じゃあ投資の金額500円とか1000円でやって、どうやって人生破綻するんですかって話です。まあ自分に本当に力量に、自分の力量に合った借金はしてもいいんじゃないかなと思いますけども、自分に力量に合ったね、投資とか借金とかビジネスはしていいと思いますけども、あまりにもね、あの不可解な借金っていうのはあまりしない方がいいんじゃないかなと思いますね。今ね、結構ね、どこでも貸してくれますからね。気をつけた方がいいですね、それはね。お金を貸してくれたからといって、それだけの自分に力量が本当にあるのかどうか、それは確かめないといけないんですよね。お金を貸そうっていうのはある程度その取り迫力と覚悟した金利つけてきますからね。はい、じゃあそんな感じですかね。トロンにつきましては、デジタルコンテンツに特化した暗号通貨ということでございました。以上です。